けて小さくつぶやいた。How are you? 誰もいない部屋で一人。朝が来たよ、土砂降りの朝が。TikTok 私のネジを誰か巻いて。昔の夢にそんなのいたっけな。羨ましいな、みんなに愛されて。バカなこと言ってないで支度をしなくちゃ。涙の跡を隠すため、もう口癖になったまいか。昨日の言葉がふと頭をよぎるの。君には全然気愛してないから。そりゃあ私だって自分に嫌いなどしてないけれど、あれは一体どういうつもりですか。喉のどまで出なかったことが口をついて出たのは嘘。こうして今日の私は貴重な言葉とのひして生きてゆく。なぜ隠してしまうのですか。笑えるのがこんなのですか。誰に笑いたくないのですか。それ本当ですか。会えないという名前に溺れて息もできない僕の日も少し分吐きたくなりました。本当にやばいな一向に進まない支度の途中、朦朧とした頭で思うも理由をつけて休んでしまおうかな。いやいやわかってますってなんとなく言ってみただけだよ。わかってるから怒らないでよ。幸せだろうと不幸せだろうと両に残酷に朝日は昇る。生きてくだけで精一杯の私にこれ以上何へも続と言うね。なぜ気にしてしまうのですか。本当は愛されたいのですか。その手の話がの別れですか。気づいてますか。人生にはいいことがあるなら終わりの違うはいつなんだろう。私が生きた分の給料はあれ払うんですか。ありがとうって言いたいの。ありがとうって言いたいの。口を開けてもいいから。心の底から大泣きしながらありがとうって言いたいの。なぜ隠してしまうのですか。本当は聞いてほしいのですか。絶対に笑ったりしないから話してみませんか。口を開かなければわからない。思ってるだけでは伝わらない。なんて面倒くさい生き物でしょ。なんでこういうのね。窓を開けて小さくつぶやいた。How are you? 誰もいない部屋で一人。朝
が来たよ土砂降りの朝がティックトック私のネジを誰か巻いて昔のアニメにそんなのいたっけな羨ましいなみんなに愛されてバカなこと言ってないで支度をしなくちゃ涙の跡を隠すためもう口癖になったまいか昨日の言葉がふと頭をよぎるの君には全然気愛してないからそりゃあ私だって自分に嫌いなどしてないけれどあれは一体どういうつもりですか喉のどまで出なかったことが口をついて出たのは嘘こうして今日も私は貴重な言葉とのふして生きてゆくなぜ隠してしまうのですか悩まれるのはどんなのですか誰に笑いたくないのですかその本当ですかバレないという名前に汚れて異変もできない僕の日も少し分が聞きたくなりました本当に弱いな一向に進まない支度の途中朦朧とした頭で思うもう理由をつけて休んでしまおうかないやいやわかってますってなんとなく言ってみただけだよわかってるから怒らないでよ幸せだろうと不幸せだろうと両方に残酷に朝日は昇る生きてくだけで精一杯の私にこれ以上何を望むというのなぜ気にしてしまうのですか本当は愛されたいのですかその手を離したのは誰ですか気づいてますが人生にはいいことがあるなら俺の時間はいつなんだろう私が生きた分の給料は誰が払うんですかありがとうって言いたいのありがとうって言いたいよ口を開けてもいいから心の底から大泣きしながらありがとうって言いたいのなぜ隠してしまうのですか本当は聞いてほしいのですか絶対に笑ったりしないから話してみませんか口を開かなければわからない思ってるだけでは伝わらないなんて面倒くさい生き物でしょ人間というのは窓を開けて小さくつぶやいたハワイ誰もいない部屋で一人モーニング朝が来たよ土砂降りの朝